こんにちは、てこまです。こんにちは、ちっぺです。今日は日焼け止めの第2弾ということでね、お伝えしていきます。前回ね、第1弾っていう動画があるので参考にしてほしいんですけれども、そこでは何をお伝えしたかったかっていうと、日焼け止めはちゃんと塗りましょうということを伝えてきました、はい、でなんで日焼け止め塗らなきゃいけないのかっていうと、日光を浴びると肌が老化してしまうと。そうです。で肌の老化が8割が光によって起きるっていう光老化っていうのがあって、それは具体的に言うと紫外線によってシミとかシワの原因になっちゃうよということで、特に冬山に行くっていうことは標高も高いし、ただ太陽が直接当たるだけじゃなくて雪からの反射もあるから、余計その光老化っていうのが起きやすいということで、山が好きだけどずっと若々しくいたいという人はね、絶対に日焼け止め塗る必要があるよねっていうのを前回お話ししてきたところですね、その続きっていう感じなんですけれども、今回はねもうちょっと深掘りしたような話ができたらいいかなと思っているので、前回話したのはなんていうのかな、常識的な話をしてきたわけですけれども、チップはね日焼け止めの専門家なので、より深いところまで教えてくれるということなのでね、ちょっと、今回は質問形式にしてチッペに僕が質問するので、日焼け止めの専門家である、日焼け止めの専門家であるチッペにそれを答えてもらうという形で進めていきたいと思います。日焼け止めの専門家っていうにはね、理由がありまして、まず日焼け止めのヘビーユーザーというところですね、はい、学生時代から塗り続けてきました。塗り続けること早うん十年です。早うん十年、まあこれだけね、山にしっかり行っていて、ある程度肌がまあ白いと、まあこうやって並んでると確かに白く見えますね。見えますね。まあそれは日焼け止めヘビーユーザーだからっていうところと、あとはね、形成外科の専門医というところで、形成外科っていうのはどういうものですか？形成外科と日焼けっていうのは何か関係あるんですか？形成外科は美容皮膚科とかに関わることもあるんですよね。私も診療経験があります。というわけで、美容皮膚科の勉強を主にして、そういうスキンケアのこととか日焼け対策のことも知りました。まあお肌のスペシャリストっていうことですね。はいはい、ということで、で当然山岳医、国際山岳医ですので山の知識もある、はい、いうところで、日焼け止めの専門家と言っていいんじゃないかというところで、はい、早速質問をしていきたいと思いますけど、はい、よろしいですか？はい、お願いします、はい、第1問、はい、第1問、紫外線によって日に焼けるっていうことで、それを防ぐために日焼け止め塗ろうよって話をしてきたわけですけれども、紫外線っていうのは肌にとって悪いものなんですか？絶対に防止しなければいけないもの、それともある程度必要なもの、その辺をちょっと深く教えてほしいんですけれども。はい、まず紫外線は光老化の原因になりますし、皮膚がんの原因にもなりますので、害はいっぱいあります。でも 100% 悪者ってわけではありません。具体的には、UVB っていう紫外線を浴びると皮膚でビタミン D3 が作られます。でビタミン D がないと骨が弱くなったり、小さい子供だと発育に問題が出たりするようなことがあるんですね。なのでもともとは日光浴は推奨されてたと思うんですよ。そうですね、なんか僕が小さい頃とかは結構公園に行って日に浴びようよみたいなことが普通に言われていたような気はしますけど、そうなんですけど、1998年に母子手帳からそれが消えたんですね。やっぱり紫外線による害もあるからですね。つまり結局日に浴びた方がいいんですか、浴びない方がいいんですか？ですね、ビタミン D は一応食べ物からも取れます。ただやっぱり不足しがちなんですね、食べ物だけでは。ただそのビタミン D を作るのに必要な日光浴って、例えば夏場であれば1日15分から30分程度で十分だそうです。なるほど、15分から30分日に当たれば十分ということであれば、登山で考えればそんなことは考える必要すらないっていうことですね。そうですね、なんか日常生活でもう目だけしか出てないみたいな感じの服装で完全防備して外出している方とか、
一切外出しないでもう紫外線シャットアウトしているような生活している方はさすがに足りないかもしれませんし、あとは母乳栄養で育っている乳児ですねのお母さんがビタミン D 不足だと乳児にも影響があるってことで、なのでまあそういうビタミン D が日光浴不足で不足する人はいますけど、山に行ってる人は日焼け止めをしっかり塗ってるからビタミン D が不足するなんてことは、まあ、まず心配する必要はないと思います。じゃあ紫外線っていうのは肌にとってまあ必要なものでもあるんだけれども、山に行く人はそれを日焼け止めによっていくら防いだからといって悪影響が出てくることはないっていう認識でいいですね、はい、ないと考えていいですね。つまり紫外線はシャットアウトすればするほどいい、まあ、山に登る人は、うん、っていう考え方でいいですね、ということなので、はい、じゃあ紫外線じゃなくて日焼け止めしっかり塗っていきましょう。はい、はい、じゃあ次の質問いいですか。はい、紫外線が弱い時は日焼け止めはいらないかっていう話なんですけれども、うん、まあやっぱり日焼け止めっていうのは紫外線が強いから塗ろうよって話だと思うんですよ、うん、で今日は曇りだし、まあ、弱いよねっていう日は塗らなくていいんじゃないかなっていう考えもあると思うんですけど、その辺はどうですかね。結論から言うと曇りの日もある程度紫外線はあるので、まあ、やっぱり光老化気になる人はしっかり塗った方がいいです。で紫外線は1年のうちで6月から8月ぐらいが一番多いですね。でお昼時が一番多いですし、これは赤道に近づくほど増えていきます。であとは前回もお話ししましたけど、標高が 1000m 上がると 10% 増えてしまうと言われてます。でさらに紫外線はですね、その直射日光だけじゃなくて、さっきもあったように雪からの反射光ですねとかもありますし、あとは散乱光といって、こう空気中の空気分子とかエアロゾルみたいなものからこう反射してくるような散乱光もあったりするので、直射日光以外のところからもたくさん浴びてるわけなんですね。なのでやっぱり光老化を防ぎたい人は曇りの日でもちゃんと塗った方がいいです。なるほどね。じゃあ、まあ、基本的には山行くときにはもう塗りましょうって話なんだけど、うん、なんかさ、最近こう人工の光とか、パソコンのブルーライトっていうんですか、ああいうやつでも日に焼けるっていうような話も聞いたりするんですけれども、それは本当なんですか。なるほど。それは都市伝説だと思って大丈夫みたいですね。なんか電子機器から出てるブルーライトとか蛍光灯の光で肌に影響があるような、そんな強さのものではない。なるほどね。じゃあ、まあ、山に行かないときは、うん、部屋の中にいるときは特に塗らなくてもいいっていう考えでいいですかね。うん、そうですね、うん、まあ、室内にいても外からの紫外線っていうのを浴びてる可能性はあるんですけどね。最近はですね、その光老化も紫外線だけじゃなくて、近赤外線も、光老化を起こすって言ってますし、言われてますし、あとは可視光線の中の青い光、これも光老化と関係してるみたいです。青い光とか近赤外線が光老化に関係してるっていうことは、うん、つまりより一層日焼け止めを塗りましょうっていう話っていいんですか。そうですね。例えば日陰にいて、あ、空が青いなって思ってるっていうことは、青い光はもう浴びてるっていうことなんですよね。あ、なるほどね。うん、だから日陰で直接日光に当たってなかったとしても、うん、青空を見ている時点で日に焼けているっていうことですね。うん、そうですね。なるほどね。そういう、あ、はい、効果はやっぱりあるみたいです。うん、なので、室内ではそこまで考える必要はないけれども、山に登るときは、曇りの日であろうと日陰の道であろうと、日に焼ける可能性があるから、しっかりと日焼け止めを塗りましょうということですね。はい、はい、わかりました。では次の質問です。はい、なんか結構日に焼けて黒くなっていくわけじゃないですか、うん、なんだけど人によっては赤くなってそのまま黒くならずにまた白く戻る人っているじゃないですか、うん、います、ね、その人っていうのは日に焼けてないっていうことは、うん、紫外線の影響をあまり受けない人、つまり、
日焼け止めをあまり塗らなくていい人なのかなっていう気もするんですけれども、うんうんうん、その辺はどうですか？赤くなるけど黒くならない人っていうのは一定数います、うんうん、で日本人はだいたい3つのスキンタイプに分けられるって言われてるんですけど、あのタイプ1っていうのがそのタイプですね。赤くなるけど黒くならない。で、あのほとんどの人が赤くなってその後ちょっと黒くなるんですね。で、あのめっちゃ黒くなる人もいるんですね。その3パターンが日本人にはいると言われてます。黒くならないっていうことは、まあ、日焼けはしてないですけど、焼けてはないですけど、実は、光による肌ダメージは同じように受けてますし、その後あのメラニンで防御できないのでよりダメージを受けやすい。あの白人はですね、光老化のリスクとか皮膚がんのリスクが、一番高いと言われてます。なるほど、はい、つまり日に焼けて黒くなっていくっていうのは、うん、日に対する防御機能が上がっていっているっていうイメージでいいですか？そうですね、うん、だからその白いままでいる人っていうのは、あ、俺日に焼けないからラッキーっていう話ではなくて、うん、日に対する日光とか紫外線に対する防御機能が高まっていかない人だよっていうことで、うん、ずっと弱い、うん、要は黒くなる人よりもよりしっかり防御をしなければならない人たちっていう考え方でいいですか？そうなんです、はい、なるほどね。だからその場では黒くなってないとしても、お肌の曲がり角なんて言われる、まあ、30代半ばぐらいから、うんうん、あのたくさんシミとかが出てくると思います。やっぱりダメージは蓄積してるんですね。なるほどね。じゃあ白い人が日に焼けるっていうか、日光に当たると赤くなって白く戻りましたと、うん、で、あのもうツルツルの白いお肌じゃんって思っていても、実は何年も何十年も経った後にそのダメージが蓄積されたのがシミとかシワという形で出てきてしまうという。そうです、まさに光老化ですね。うーん、でもっと悪いと皮膚がんも出てきます、うんうんうん、なるほどね。じゃあその紫外線の影響っていうのはすぐその場で分かる話ではなくて、蓄積されて何十年後かに分かる、うん、そして色白の人っていうのはその蓄積がしやすい、要は防御があんまりできていない人なので、普通の黒くなる人よりも余計にちゃんとあの日焼け止めを使うべき人たちっていうことですね。そうです。なるほど、はい、よく分かりました。では次の質問なんですけれども、はい、前回あの日焼け止めの強さの指標として SPF っていうのとか PA っていう話があったんですけれども、うん、でそういうのの数字が高いほど、まあ、日焼け止めとしての効果が強いよという話をして、うん、山に行く時にはそれもうあの最強レベルのやつにしようよっていう話だったんですけれども、はい、なんかそういう最強な日焼け止めって、うん、なんかお肌に悪かったりしないのかなっていう心配があるんですけど、うんうん、その辺はどうなんですか？そうですね、あの強いっていうとなんかじゃあ悪いんじゃないかって思いますよね。あの、まあ、日常生活であれば SPF15 から20ぐらいで PA がプラスぐらいで十分で言われてます。で山登りをする人は50プラスとか4プラスにしましょうみたいな、そんなことが言われてるので、じゃあ山登りしないならやっぱり弱い方がいいってことなら、強い日焼け止めっていうのは肌に良くないんじゃないかなってちょっと思ってしまいがちですよね。うん、あえてね、日常はその弱いのでいいよ、山に行くなら強いようにしようよっていう論調があるんだとしたら、うん、あ、弱い方がお肌にはマシなのかなとか、なんかそんなような気もしちゃいますけど、うん、そうですね。ただこれはあのあまり関係ないと思って大丈夫です。うん、その SPF の数字とか PA のプラスの数と肌への負担が別に比例するわけでは全然ありません。あの日焼け止めっていうのは、あの紫外線散乱剤とか紫外線吸収剤なんて言われるような、紫外線に対する防御効果を発揮するその有効成分ですね、そういうものがいろいろ配合されて製剤製品になってるんですけど、でその製品を使ってあのテストをした結果、 SPF がこの数字で PA がこの数字でしたっていうふうにその数字が出てるわけなんです。肌への影響がどうかっていうのはですね、その SPF とか PA の数字っていうよりは入ってる成分一つ一つですね、それに対して肌がどういう反応するのかっていうことによってその負担は決まってきますので、その数字が高いイコール肌に悪いっていうのはちょっと違うって感じですね。ではそれを言い換えると、うん、
肌にいい悪いっていうのはもうそれぞれの製品によって違うみたいな感じですね、うん、その SPF とか PA っていう数字ではなくて、その商品に含まれている特有の物質が肌にどういう影響を及ぼすかっていう、もうそれぞれ個別の問題みたいな感じの理解であってますか、うん、そうですね、俗にねノンケミカルなんて言われる、あの紫外線散乱剤を使ってるような製剤っていうのがあるんですね、うん、そういうものはなんかあの肌に優しいとかって言われてるんですけど、うんうん、これはあの紫外線をあの浴びた時に肌の表面でその物質が変化しないので肌への影響が起きにくいっていうふうに言われてるんですよ。でその逆で紫外線吸収剤って言われてるものがあります。これは有機系の素材なんて言われてるんですけど、紫外線を吸収して化学反応を起こして成分が変わったりとか熱を発したりとかするんですね。なのであの紫外線散乱剤に比べると肌への負担が大きいんじゃないかななんてことも言われてたり、であの、まあ、今年やかに発がん性があるとかね、そんなことが言われたりするんですけど、ちゃんと基準を満たしたものしか使われてないし売られてませんので、そういうことはねあんまり気にする必要はないです。はい、敏感な人はね別ですよ。あのこの成分にあの負けやすいっていう人はやっぱりそれを使ったらかぶれちゃうので、それをやめた方がいいっていうのはあります、うん、それぞれ特有の成分でっていうことですけど、今までの話で気になったのは、うん、散乱剤ノンケミカルっていうものと吸収剤っていう有機物質っていうのがあって、うんその散乱剤っていうのはお肌に優しいよっていうふうに売られてる製品もありますよっていう話、うんうん、で今の話だとどちらかというとやっぱり散乱剤の方が肌への影響は少ないっていう認識でやってますか？うん、そうですね、はい、うん、敏感肌の人はやっぱ散乱剤の方がいいとは言われてます、うん、なので気になる人はその散乱剤っていうノンケミカルっていう日焼け止めをまあ選択するっていうのもありっていう感じなんですかね。そうですね、うん、ただあのですね、酸化亜鉛とか酸化チタンなんて呼ばれるような物質なんですけど、その粉をですね、粉状のものなんですよ、もともとが、うん、それを均一に肌に伸ばすためにはいろんな機材を使う必要があるんですね。でこれ結構難しいみたいで、よく白残りするような日焼け止めってあるじゃないですか、うんうんうん、ああいうのは結構紫外線散乱剤の日焼け止めだったりするみたいなんですね。それはつまり塗った時の見た目っていう話ですよね。そうそう、塗った時にあの肌に馴染みにくいのが散乱剤、あの肌に馴染みやすい日焼け止めを散乱剤だけで作るのは結構難しかったみたいなんです、これまでもね。ただ最近はそういう粒子をめちゃめちゃちっちゃくする技術が発達して、紫外線散乱剤しか使ってなくてもあの白残りしないとか肌馴染みがいいっていうものが結構増えてるようですね。うん、なるほど。まあつまりいろいろ一長一短あって、うん、トータルで言うと基本的にはそんなに気にする必要はないっていうのが、うん、まあベーシックな考え方、うん、でもどうしても気になるっていう人はノンケミカルっていうのを選んだらいいんじゃないか。ただしノンケミカルっていうのは、結構塗った時に白く見えやすいっていうことがあるけれども、うん、まあそれも改善されつつあるというところですね。はい、なるほどね。まあそれぞれがね、あの自分が使いたいっていうのどういうのかなっていうのを考えればいいと思いますし、うん、まあ、ほとんどの人にとってはどれ使ってもいいっていう感覚でいいですか？うん、そうですね、あの使ってみてかぶれなければいいと思います、うん、はい、わかりました。まあ今のは成分的な話ですね。成分としては、うん、まあ、大体どれ使ってもよくて、うん、もしあのかぶれちゃうとかあったら変えるとかね、そういう話、うん、そうですね。で成分的な話じゃなくて、これ前回の動画でお話したみたいにどうやって塗るかっていうタイプはいろいろありますもんね。スプレータイプとかスティックタイプとかね、うん、そういう話は前回したんですけれども、うん、どちらかというとね、そういうところで選んだ方がまあ山に持っていくんだったら、うん、選ぶポイントかなって気はなんとなく個人的にしますけどね。そうですね、まあ、山に持っていけるようなそのアウトドア用みたいなやつって、あの最強ウォータープルーフみたいなの書いてあったりするじゃないですか、まあ、確かにそういうなんか落ちにくいやつ、洗顔でしっかり落とさないと落ちないみたいなやつは肌への負担は大きいとは思います、うんうんうん、はい、石鹸で落ちるって書いてあるやつの方がやっぱり肌への負担は少ないでしょうね。なるほどね。まあ、そんなに気にする必要はないとは思うんですけれども、どうしても成分表示気になる人は
あのウェブサイトで全部逐一調べることができるっていうことですよね。そうなんですよ。あのね、便利なサイトがありまして、化粧品成分オンラインっていうサイトがあるんですけど、まあ、日本で売ってる化粧品はあのちゃんと調べると全成分がちゃんと書いてあるので、それを一つ一つコピー&ペーストしてそのサイトで検索するとめっちゃ詳しく成分の効能であったりいろんなことが出てきますので、気になる人はチェックしてみてください。はい、はい、あとね、そう、肌への負担っていう話で言うとパラベンって知ってる？いや知らないです。パラベンってね結構意味嫌われてるんだよね。でパラベンフリーっていうのを売りにしているような製品とかもあるんですよ。でパラベンって防腐剤なんですね。ただ食品にも使われるような防腐剤で、まあ、もちろんその適切な量がほんの少し入ってるだけでね、別に毒性とかないし発がん性もないんですよ。そのアレルギーを起こす人がちょっといるっていうことは言われてますけど、なのでパラベンも別に悪ではないです。なんか防腐剤とか言われるとね、なんかちょっと毒なんじゃないみたいな気がしちゃうけれども、そう、ただね、適切に防腐剤も使われてないとすぐに成分があの変性を起こしちゃって、それはそれで肌に良くないですし、日焼け止め効果もなくなっちゃって意味がないですしね。世の中毒とかね、なんか化学物質って多分ありふれてるし、それを単独で見たら体に悪いとかいう話はあるとは思うんですけれども、基本的に日本で製品としてしっかり売られてるものは気にする必要はまずないって思っていいですね。そうですね、逆にあのパラベンフリーのものは別の防腐剤が多分入ってると思います。はい、なのでその辺もね、全部総合的に考えて素晴らしい製品だけしか日本で売られてないはずなので、まあ、心配せずに使いましょうというところですよね。そうですね、まあ、個人個人の、ね、アレルギーとかそういう話はあるので、合う合わないは当然あると思うんですけどね、まあ、あんまり毒とかは考える必要ないかなという感じですね。はい、では次なんですけれども、なんか飲む日焼け止めっていうのがあるらしいんですね。よく知ってるね。まあなんか聞いた話なんだけど、でその飲む日焼け止めっていうのはどうなのかなっていうところなんですけど、フェンブロックとかニュートロックス酸っていう有効成分を製剤にした飲む日焼け止めっていうものが売ってます。美容皮膚科なんかでも売ってたりします。で結構古代広告っていうかね、塗る日焼け止めの代用になる、もうこれ飲んでいれば塗る日焼け止めはいらないっていうように、めっちゃ広告したりとかしてるんですけど、これは実は結構大嘘です。まあ、FDA っていうね、アメリカ の日本でいう厚労省みたいなところも、塗る日焼け止めの代用にはならないってちゃんと、明言してます。なるほどね。はい、これはいっぱい広告されてるので結構誤解してる人も多いと思うんですけど、いろんな実験とかね、ペーパーが出てるんですよ、論文ですね。で、あるその実験データによると、飲む日焼け止め、フェンブロックですね、これの効果は SPF にすると2とか。2っていうと、だから我々は SPF50 以上を使おうって言ってるわけですよね。それが2っていうこと。2っていうことですね。そうなんですね。2とか、PA もプラスに満たない、そのぐらいの程度しかないっていう実験結果が出てるので、そう考えると代用にはならないですよね。なるほどね。じゃあ今そういう広告の文言があるわけだけれども、その文言は、まあ、次第に消えていくだろうっていう考えでいいんですかね。まあ、消えていってほしいと思いますけどもね。飲む日焼け止め別に飲んでもいいんですけど、本当サプリメントみたいな感じで、ちゃんと塗る日焼け止めを塗った上で飲むなら飲んでもいいんじゃないかなって感じです。なるほどね。まあ、山に行ってちゃんと日焼け止め、紫外線対策をするという意味では、まあ、飲む日焼け止めではダメで、ちゃんと塗るタイプの日焼け止めを使いましょうということですね。そうですね。はい、わかりました。はい、では次なんですけれども、前回の動画でどのくらいの量塗ったらいいのかなっていうのをやりました。で普通のクリームタイプだったら顔面に塗るのに500円玉1枚ぐらい、1円玉2枚分ぐらいかな、塗るタイプであれば1円玉2枚ぐらいっていう話でね、前回話した、もしくはなんかもうちょっと固いものだったら真珠の卵2個ぐらいとかね、そういう話だったんですけれども、なんか前回ねスプレータイプっていうものの話もしたんですよね。
でスプレータイプって自分がどのくらい日焼け止め塗ってるか全然わからないじゃないですか、うん、あのそれってなんか目安とかあるんですか？はい、これはですね、前回の動画では2ミリグラム1平方センチメートルあたり2ミリグラム塗りましょうっていう推奨に対して、うん、まあ乳液タイプであればこのぐらいの量がそれですよみたいなのの目安をお話ししたんですけど、まあスプレーはよくわからないということで、メーカーに直接問い合わせてみました、うんうん、はい、でです、丁寧な回答が返ってきたのでこれちょっと読んでみたいと思うんですけれども、この商品は肌や髪から 10から15センチ程度離してスプレーしてたっぷりムラなくなじませていただくことをお勧めしています。大変恐縮ではございますが具体的な使用量やどのくらいの秒数スプレーするといったご案内はしておりません。そうですね、まあ、凍傷の危険があるので3秒以上はスプレーしないでくださいとは書いてありますけれども、手のひら全体に肌にフィットさせてムラなくなじませてくださいとご案内してます。じゃあ、まあ、通常の乳液タイプとかを塗ってるような感触になるぐらいな雰囲気でっていう感じですかね、うん、そうです、うんうん、ただまあ前回の動画の結論としてはスプレータイプは屋外では使いにくいよねっていう話でしたよね。あ、いや、屋外ではじゃなくて冬山は良くないですね。うん、冬山では使いにくいよねっていう、うん、あと山の上でもね、うん、缶の中の圧力が下がっちゃうとスプレーが噴射されないっていうこともあるし、加冷却されるので冬は凍傷になる可能性もあったりして良くないということで、うん、まあ、冬山では推奨されません、うん、やっぱり前回の動画の結論としては冬山スティックタイプで決定版なんじゃないですかね、うん、スティックすごくいいですよね、うん、まあ、スティックもどのぐらい塗ればいいか結局よく分かんないんですけど、まあね、メーカーが推奨している使い方をするとあそこに表示されている SPF PA になりますよっていうことだと思いますので、書いてある通りに使うっていうのがいいんだと思います、うん、まあ、結局そういうことですよね、はい、そのメーカーの説明通りに使えば、まあ、十分な効果が発揮できるんじゃないかなということですよね、はい、で、そのスプレータイプだったりとか乳液タイプ、クリームタイプ、スティックタイプとかいろいろありますけれども、そういうのを実際に山で使ってみるみたいなのは別動画で実際山で撮るということですかね、うん、実際やってみましょう、うん、今日の動画の中ではね、知識的なところでねちょっといろいろ深掘りしていったわけですけれども、はい、今度はね実用っていう感じでね実際のところどうなのよみたいな感じをちょっと山で使ってみようかなと、うんうん、そうだね、普段あんまり日焼け止めを使わないペコマにちょっとレクチャーするみたいな感じでやってみたいと思います、うん、そうだね、やっぱ冬山でね塗るの結構めんどくさいからグローブ取ったりとかね、いろいろね、うん、実際ちゃんとできるのかっていうところを山で試してみようと思いますので、うん、はい、そちらの動画もお楽しみにしてください、はい、ということでこんなところでいいですかね、はい、そうですね、はい、じゃあ今日は日焼け止めの専門家のチッペに日焼け止めについて聞いてきました。じゃあ次の実践動画も楽しみにしてください。じゃあねー。じゃあねー。